ということでね、まずはこの雨宿りのポイント、阪神高速高架下石井方の東側ですね、こちらの方へやってきました。釣り人2名ほどいらっしゃいますね。こちらの方、浜風を走りました。こちらの方もね、雨宿りしながら釣りをしています。このね、阪神高速の高架下のように、上にね、阪神高速が通ってまして、全く雨がかかりません。雨宿りができます。高さもね、かなり高くありますんで、仕掛けがかかる心配もありませんね。チヌ